くびれちゃったな。余計なことはするもんじゃないね。よいしょと。よいしょ。はいはい。よっ。だいぶ熱気が入ってますね。よいしょ。さあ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 、寄ってらっしゃい、見てらっしゃい、紙芝居のお時間でございますよ。ここ夕日の丘商店街で起こった出来事を私鈴木さたるがとびっきりの紙芝居に仕立てたよ。お子様はもちろん大人も楽しめるお話はさあさあ紙芝居始まるよい。よいしょと。さあさあ皆さんね、後ろちょっと通る人いるからね、もう少し見やすい位置、もっと前の方にね、もっと見やすい前の方にもう一歩もう一歩もう一歩二歩もう一歩二歩あらなんだい、あらあらこんなところにいつの間にやら壁ができてるよ。入ってますか？誰もいないのかい？これね、入ってたらここ叩いてほしいんだよ。そこには壁はでございません。ここですよ。ここ叩いてごらん。あ、ちょっと近づいたね。どこだいどこだい。あ、そこだ。ここに壁があるよ。さあそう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 、叩いてごらん。お坊ちゃん、いろんなところからさあさあ、お嬢様方もどうでございますかい。叩いてごらんなさいね。もうちょっと前かな、もうちょっと。お、いいねいいねいいね。さあさあ、叩きたい方で、ストレスの彼氏さんにストレスが溜まってるようですね。ガーンと叩いてごらんなさいね。さあさあさあ、せーの、よっ。すごい勢いで。でなわけで、こちらのお姉様のおかげをもちまして、皆さんとおじさんとの壁がきれいさっぱりとなくなりました。ありがとうございます。これで皆さんとの距離がぐっと縮まったってのもんだ。さあさあ、遠慮無用、心配ご無用、紙芝居は無料でございます。さあさあ皆さん、もう少しだけ前ね、後ろちょっとね、変だからね、ありがとうございます。改めまして、私紙芝居屋の鈴木さたると申します。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さあそれでは早速参りましょう。今日のお話はこちら、夕日の丘商店街の猫騒動というお話だ。この猫ちゃんがきっかけで大騒ぎになったって話でございます。まず初めに登場するのがこちら、魚屋だ。魚屋はこの商店街の会長でとても頼りになる男だよ。その他にもね、この商店街の個性豊かな住人が次から次へと登場するよ。みんなの人柄がよくわかるこのお話。さあそれでは皆様聞いておくれ。夕日の丘商店街の猫騒動、始まり始まり。よいしょ。待ってました。おやそちらのおばちゃん、威勢のいい掛けがいありがたいよ。見えるかいそちらさんね。よかったら前の方にいらしてくださいね。ちっちゃいからね、どうぞどうぞ。そこだとちょっと見えないかな。大丈夫だよね。大丈夫だよ、前来てもらってもね。大丈夫かい。見えるかな見えるかな。見やすい位置でゆっくりとご覧くださいね。ありがとうね。さあそれでは参りましょう。スタートでございますよ。ある穏やかな昼下がり、魚屋がお昼の書き入れ時を過ぎて一息ついていた時、店前の路上に一匹の虎猫がこっちを見て座っていた。おお猫くん、忙しいのも一段落したんで、午後の日だまりをお互いのんびり過ごそうやと、魚屋は穏やかに猫に語りかけ、椅子に腰をかけた。するとそれをきっかけにしたかのように、いただきにゃーあっと思った瞬間、虎猫は店先のサンマをくわえて逃げた。おい来る。魚屋は慌てて近くのカゴを投げた。サンマ返しおれい、この虎猫。投げたカゴは猫を手前投げ、やうやう前へコロコロと転がっていった。あら先のことのこのカゴ拾ってもらってもいいね。じゃあこっちに投げてもらってもいいか。よいしょ。なかなかいいルックスじゃねえか。ありがとうよ。おいやおや、その猫を捕まえてくれ。うちのサンマを盗んでいきやがった。
盗んだかい、これ正義の血が騒ぐね。やいやい泥棒猫、おとなしくしやがれ。と捕まえてやるぜ。ほらよよ猫に飛びついた。捕まらないよ猫は難なくよよよけで薬局の方へ走って逃げた。よよはひっくり返り地面にしことの肩を打ちつけた。いてててて、あの泥棒猫ただじゃおかねえぞ。よよはカッとなって立ち上がり、すぐさま猫を追いかける。魚屋もこれに続く。待ちやがれこのドラ猫。そこへ自転車に乗った駐在が通りかかる。ちょうどよかった駐在、あの泥棒猫を捕まえてくれ。泥棒猫、うちの商品のサンマを盗んでいけんがって金返してくれ。そうか、分かった。それじゃあ本館は自転車で。止まりなさい。止まりなさいと言われてもね、猫は急には止まらない。正面には駐在、横からは喫茶店の看板娘のカオルちゃん。猫大ピンチ。どうする、どうなる。4回転ジャンプ。あらららら、着地大失敗。荒物屋の陳列台に突っ込んでしまった。お灸の目がとっちらかる。次に登場したのは荒物屋の定一、通称ペニー。普段は無口でおとなしいが、怒ると少々荒くれ者に。ほら何してくれるんだい。鍋をガンガン打ち鳴らし、怒った荒物屋を猫を追いかける。待ちやがれ。猫は今度は向かいにある自転車屋の方へ。自転車屋は音を飛んでこうよけ後ずさった。おっとっとっと、危ないよ危ないよ。後ろにあった新品自転車十数台が衝撃倒しに。なんてことだこの野郎。いつの間にか9歳自転車や荒物や魚や八百屋は5人で猫を追いかけることになった。さあ猫はどこへ行った、どこへ逃げたでしょうか。はい、ここで皆様にクイズのお時間でございます。魚屋でサンマをくわえた猫は八百屋、荒物屋、自転車屋へと逃げ、次に逃げたのはどこへ逃げたの。それではそちらのお嬢様お答えください。さあどこ、さあどこかなどこかな。今のあそこであれだよ、自転車屋まで来てるよ。ぐーっと向こうから来てね。さあ次はどこへ行くかな。写真屋ではございません。ちょっと近づいた。さあお隣のお姉様、ここにいるかい猫。ここにはいないかな。さあヒントだヒントだ。あちらを見てごらんなさい。あちらには何がある。もう一度いいかい。銭湯。大正解でございます。ご名答。そう、自転車を飛び出した猫は銭湯の方へ走った。あそこに右にあった。待てこのドラ猫。銭湯にドタドタと入ってきた5人。もう逃げ場はないぞ。湯船に猫を追い詰める。猫再び大ピンチ。目の前には魚屋たち、後ろには湯船。猫泳げない。このまま捕まってしまうのか。続きは次回のお楽しみというのは冗談で、ちゃんと続きがございます。さあ覚悟しやがれ。それ魚屋が猫に飛びつくと、いて猫は避難というわけで天井付近の根元へ一気にジャンプ。このバランスを失った魚屋は八百屋に倒れかかり、5人は次々と将棋倒しになってしまった。そして5人とも湯船に落下してしまいました。魚屋が猫にまんまと逃げられてしまったと思っていると、なんと逃げ切ったと思ったトラ猫も湯船に落ちてきた。トラ猫は
は溺れてしまっている。天井付近の出物で足を滑らせたらしい。おい大変だ。魚たちは急いで湯船から立ち上がり、トラ猫をすくい上げた。猫はぐったりしている。これはいけないと思い5人は大慌て。あわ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 慌てたアラモミアはこれでなんとかと洗面器をありったけ持ってきた。駐在はこれでなんとかと消火器を。自転車屋は若いのに冷静だった。いやそんなんじゃなく早く人工呼吸を。一番近くにいた魚屋はよしと猫を床に寝かせ口に息を吹き込んだ。次に青山は心臓マッサージを施した。1212121212いやここ皆さんも一緒にやるところでございますよ。いきますよせーの12121212恥ずかしがらずにみんなでせーの12121212もっともっともっと大きく12121212どうだ。皆さんのお手伝いどうもありがとう。5人はホット船を撫で戻した。そして虎猫を抱えた魚や八百屋駐在荒物や自転車屋の5人。大丈夫か。サンマならこれから思う存分食わしてやるからな。元気でいろよな。玉ねぎでよくいくらでも食わしてやるよ。猫は玉ねぎ食べられないですよ。寝床にぴったりなたらいをやるよ。いやそんなことよりこのままじゃ皆さん風邪ひいちゃいますよ。拍手だななんて笑いながらびしょ濡れで商店街を歩いて帰ったそうだ。以来このことは夕日の丘商店街の猫騒動と呼ばれるようになったとさ。おしまい。最後までご覧いただき誠にありがとうございます。このように夕日の丘商店街には一癖も二癖もある個性豊かな面々が揃っております。見かけた際はぜひ声をかけてやってください。お相手は私鈴木悟でした。ありがとうございました。おしまい。ありがとうね。でもね、ありがとうね。楽しんでってちょうだいね。ありがとうよ。よいしょね。